遊んでいる最中、犬がいきなり、クシュン、とくしゃみをすることありませんか？あれ、風邪かな？と心配になるかもしれませんが、実はこれ、風邪じゃないかもしれません。専門用語で、プレイスニーズと言って、犬がもっと遊びたいと言っていることもあります。遊び中にテンションが上がりすぎても、これは遊びだよ。攻撃じゃないからね。と、相手を安心させようとしている証拠。人間で言う、あはは。楽しいね。という笑い声に近いものなんです。あんなに興奮しているのに、心の中はもっと一緒に遊ぼうという気持ちでいっぱい。ただのくしゃみと思っていたけど、あなたの犬はもっと遊ぼうと言っているかもしれません。あなたのお家の犬の不思議な行動があったら、コメント欄で教えてくださいね。よかったら保存して見返してね。